はい、続いてなんですけども、ご自宅の、ベランダの飼育場の方にやってまいりました、うん、ほいほい。こちらもこんな感じで棚があって床の方にはバケツもありますね。さあどんな品種いてますか。ここはね、はい、今流行りって言ったらいいんだな、はい、どうやろう、うんうんうん、そういう感じ。あ、まあ、レクリスであったり、あ、はいはいはい、サボイエロー。あ、サボイエロー、そうそう、はい、子供やねんけど、はい、うん、セルマリアージュもおれば、うん、はいはいはい、僕の好きなサイズ全部まだ小さいですね。うん、これはじゃあ8月頃に採卵した子たちですかね。8月ぐらい、8月ぐらい、うん、そうそうそう、なんかね、さっきちょっと話してたんですけど、ここにいるプラチナボタンが結構綺麗な、大好きなんですよ。あ、うん、めちゃくちゃこれも光体系で、うんうんうん、そうそう、ちょっと落ち着きないねんけどビビりで、ちょっと後で横見も見せていただこうかなと思いますけど、はいはいはい、うんうんうん、市長、はい、これもいつも光体系で、光体系多いですね。そうそう、なかなか大外光乗りにくいんだけど、うんうんうん、歌舞伎系みたいな大外光、はいはい、マリアージュと歌舞伎の掛け合わせ、あ、琥珀ラメ、背びれなしもいますね。綺麗でしょ。わあ、これめっちゃ綺麗ですね。わあ、めっちゃ綺麗。おお、すごいすごい。背びれなかったら全然ちゃうよね。あ、やっぱ違いますか。じゃあ見た目が、うんうんうん、やっぱりね、途切れることのないラメというか。あ、でもこれ今まで見せていただいたのだけでも相当、容器だけで100個、もっとありますよ、100個ぐらい、100個ありますよね。数えたことないでも管理するの大変じゃないですか。何かしら1日通して何個かを洗ってるね、うんうん、あ、まあ今やったら朝5時半に起きて、はい、でまあメダカの様子人と見て餌あげて、はい、で空いた容器洗って、はい、お昼仕事帰って洗ってで仕事また行って夜に洗うみたいな、1日めっちゃ洗ってる。もうメダカ尽くしの生活ですね。じゃあどこにいてもメダカみたい。あ、身近にいてほしいから。だから仕事場にもいるし、うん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 、で家でしょ、うん、すごいですね。これからね、もう寒くなってきて冬になりますけど、うんうん、冬はなんかその加温したりとか、まあ、採卵目的でなんか室内でやったりとかもするんですか。室内は今年はちょっと掛け合わせにチャレンジしてみたいのと、あと、まあ、来年早々に飛びたい親を、はい、うん、加温しようかなって思ってる、うん、今の時点で無限さん、こんなメダカ作ってみたいとか、うん、なんかそんなんってあるんですか。特にそのなんていうの、明確な予想図はないねんけど、うんうん、おいマジかよっていう後輩で、うんうん、マジかよっていうメダカを作りたいただ初心者まだ1年ちょっとで分かりきってない部分だからこそできる後輩にチャレンジして、うんうんうん、もしそれがね成功したら嬉しいし、うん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 、っていう、まあ、夢、うん、夢がある。いや、いいですね。ええか、うん、いや、いいですよ、うん、まあじゃあちょっと掛け合わせのちょっと楽しみがね、今年はじゃあ増えてきたって感じですかね。去年はね、あんまりもう掛け合わせとかあんまりしなかったけど、うん、ちょっと今年はちょっと冬ってなんか暇じゃないですか。はい、やることない、水換えも備えしない、うん、メダカも沈んで見れない、はい、言うたらもう家の中でそういう楽しみで遊びたいな。あ、なるほどなるほど。というのでね、もう一つ実はお部屋の中に、うん、マルヒブリードルーム、マルヒやで、マルヒですがこの後登場しますちょっとそちらの、お部屋も案内していただきます。はい、はい、ということでこちらが、はい、ここです。おー、すごい配管とか照明とかすごいことになってますね。もともとなんかその音楽のね、そうですよ、僕 DJ ずっとやってて、はいはいはい、DJ 練習場所、はい、レコードだらけやったんやけど、もう全部売って
メダカにしちゃった。すごいですね。メダカへのもう情熱が。ずっと入れるよここに。こんなだってずっと入れるよ。おしゃれな部屋なのに、なんかこの塩ビのパイプのこのこれはどうしようもないでしょ。まあどうしようもないけどすごいですよ。いやすごい。ここがまあ冬メインになる、ね、そうそう。まだ本格的に稼働はしてないんだけど、うんうん、はい、とりあえずもう朝晩冷え込んできたからちょっと入れようかなっていう感じ。はあ、うん、例えばここのね照明なんかこんな感じで当ててる人もう初めて見たんですけど、うん、僕も初めて。もう初めての試みですね。じゃあね、可愛いですね。え、これでも、うん、ちょっとグリーンウォーターっぽくなってますよね。そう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 。室内でね、なんか、うん、なかなかならへんってまあ皆さん言いますけど。いやでもこのライトは強烈よ。あ、うん、すぐグリーンウォーターになる。これなんかあのどこで買ったやつとかなんかあるんですか。この、うん、電気屋さんがこの家建てるときに余分に置いていった分。へえ、はい。特に買ってはない。LED ですか。LED。あ、うん。あ、でもグリーンウォーターなるんですねこれでね。うん、でもまあ生クローレラ入れるときもありますよ。あ。うん、こっちは生クロレラを入れてる。そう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 、入れてる。あ、うん、あ、稚魚には生クロレラ入れてるんですね。入れてる。ね、外とは対照的にここは、うん、あのエアレーションが全部バーッと入ってるんですけど、やっぱり室内はね風当たりが悪いんで、うんうんうん、水止まるから、はい、エアレーションが必要かな。これも感覚やね。まだね外も気温そこそこ高いですけど、すでに結構な品種がもうこれ冬にかけてやばいですよね。これからやばいね。庭でこうやったら冬やばいね。ねえ、冬はやばい。いやこの辺ね透明容器やからもうこうやって見れるんですけど、そうそう、チェックもできるし、ね、いいですね、うん、これもすごい綺麗。五色タイプ R とベニアザミ、まあ、まだ不安やから、うんうん、そう掛け合わせというよりうんうん、元に戻ったっていう感じやねんけど、まあまあこっからが楽しみやね。うん、でも綺麗ですよね。すごい綺麗にも色がついて。そうね。あ、でこっちはリアルか。三色ラメリアルと、あ、三色ラメ、うん、はいはいはい。でね、あと一つ気になったのが、気になる、何でしょう、ここにね、はいはい、あ、なんかこの網となんか裁縫セットとなんかいろんな生地もあるんですけど、網も作ってるんですか。網作ってるというか、まあ、うんうん、網の研究。網の研究。研究というか、うん、そうやね。え、ちなみにその無限さんが作った一応完成品みたいなのってあります？完成品ここにはない。あ、ここにないのかな。あ、でもそれか。うん、でもはい、こんな感じ。ちょっと深めのやつ作ってみたり。はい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 。そうそうそう。まあまあの本職ね。職人さんなんでもこの辺はお手の物ですね。いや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 、これがまあ正しい作り方、正しい作り方とかないと思うねんけど、うんうんうん、まあ僕なりの、うん、作り方で遊んでますね。いやでもいいですねこんなんね、まあまあ、いやすごい。でもしっかりしてこの、うん、すごい。自分で作ったら満足かなと。まあまあイベントで、はい、うん、イベントではちょっとちょいちょい売らせてもらってるんですけど、じゃあちょっとイベント行かれたら無限さんの網も手に入るかもしれません。はい、すごい。はい、ということで、まあ、あの無限さんの飼育場、全部で4つですかね、あの見せていただきました。はいはい。無限さんは1年4ヶ月、うん、メダカ歴1年4ヶ月、まあ、僕もまだまだあの短い方ですけど、無限さんからあのメダカを始めたい初心者の方なんかに、まあ、こんな風に楽しんだらいいよとか、うん、なんか伝えたいこととかなんかありますか。とりあえずなんていうの、今日はこれせなあかんとか、うんうんうん、これをしないと絶対にいけないっていう決まりをつけると、うん、絶対になんか続かないと思うんですよね、うんうんうん、だから、まあ、自分の生活スタイルに合わせて、この環境に合わせた飼い方でやれる時にやるっていう感じが一番楽やし、長続きして、うん、いいメダカもできるかなっていうふうには思うよね。ああ、うん、なるほどなるほど。あんまりまあ無理をしないというか、うん、そう、自分のできる範囲でメダカもそれに慣れてくると思うので、うんうんうん、
肩肘張らずにこう楽しく、まあ、無理をしない無理をせずにね楽しめたらいいですよね、うん、感覚が大事感覚、うん、いろんな情報でこれをしないといけないとかっていうのもあるけど、うん、やっぱりそれは自分で試し、うんうん、挑戦してやっていくのが一番楽しいし、うまくいくかなと思いますね。感覚とはいえど、多分無限さんもこう何かメダカからいろんなことを感じながら多分飼育されてると思うので、うん、まあイベントとかでね、あの直接無限さんにあのお会いできる方は、あの飼育のやり方とかいろいろ聞いてみたら、多分この動画では伝えきれてないようなこともたくさんあの教えていただけると思うので、ぜひぜひイベントなんかにもあの行ってみてください。はい、ということで今回は、無限メダカさんの飼育場を案内していただきました、はい、今日は無限さんありがとうございました。いやいや、こちらこそありがとうございました。無限さんの、やってる SNS インスタグラムですかね、概要欄の方にリンク貼っておきますので、気になる方はぜひぜひご覧ください。あとは直近で言うと、はい、なんかイベントが、そうなんですよ、10月17日、はい、うん、貝原にぎわい市場、はい、大和那さんで、いつも恒例のメダカの集いっていうイベントをやってるので、よかったらよろしくお願いします。はい、それもちょっと大和那さんのリンクとかね、まあ多分インスタグラムでも宣伝なんかされると思うので、気になる方は見てみてください。ということで今回もご視聴いただきましてありがとうございました。それではさよなら。はい、実はですね、無限さん、ジムも経営してまして、ここがそのジムの、うん、ジムなんですけど、なんて言ったらいいか僕全然分からへんから、まあ、ホームジムやね。ホームジムやね。はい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 。フィットネスクラブとか大きいようなとこじゃなくて、うんうん、こうアットホームで家族さんと和気あいあいマイストレーニングするような、あー、作りたかった。はいはい、うん、どんなその、まあ、お客さんというか、うん、方が来るんですか。お客さんはもうほんまに学生さんから、はい、おじいちゃんおばあちゃんまで来てるし、そう、でも一番上のはやっぱりダイエット目的の主婦さん、はい、あ、そうなんですね。そう、主婦さんが多いかな。へー、僕全然ね、知識ないからあれなんですけど、すごい設備がもうなんか見たことないのが、まあ、一通りトレーニングができるようになっていて、へえ、すごい。で、無限さん自身もそのね、コンテスト大会っていうんですかね、そう、ボディコンテストに7年出てるのかな。7年、7年もな、実はここ今チラッと映った、これすごないですか。これ、いや、恥ずかしいよ、すごいですよ、ね、かっこいいですね。なんかまあ42から、うん、すごいですよ。普通のおじさん体型やったんですけど、はい、出て、それが嫌で、42から始めて、はい、無限メダカもこのインフィニティ、無限っていうところから、あ、文字って夢の限りで無限にしたっていう、なるほど、つながって、あー、じゃあジムの方のその名前から、イフィニティ無限、無限の、うん、から取ってるんですね。あー、なるほど。そちらもね、気になる方はぜひぜひちょっとまたリンクの方見てみてください。はい、いつも動画をご視聴いただきありがとうございます。よろしければチャンネル登録お願いいたします。皆様のチャンネル登録高評価が励みになります。メダカチャンネルの他にも釣りチャンネルもやっていますので、釣り好き、魚好きの方はぜひそちらもご覧ください。